皆さんこんにちは。こんにちは。ゆうちゃん、こんにちは。ジンベエ来てるやん。今からお祭りに行ってきます。ゆうちゃん初めてのお祭りですね。ですね。一回も着ないまんまジンベエさん終わっちゃうかと思ったね。去年買ってたんだけど。喜んでおります。北条屋っていう福岡で有名なね。そうね、どんたく、山笠に続く、うん、あの大きなお祭りです。ですね。はい、はい、レッツラゴーゴーゴー。いいねー、肩車。ゆうくん飛行機が気になってしょうがないね。乾杯しようか。乾杯。イエーイ。すいません。イエーイ。イエーイ。嬉しいね。前に進まない。めちゃくちゃ人混みやばい。すごい。あ、行き止まりだ。すごい。すごい。懐かしいね、いろいろ。ねえ、こんなんだったね。久しぶりのお祭り。じゃあ、ほら。イエーイ。髪の毛見せてきましたよ。髪の毛ね、暑いからね。暑いその次の日が台風っていうのもあるかもしれんし、うん、なんかいろんなあれが重なったんやろね。そうそう、次の日休みだしみたいな、
や9月だけどね、うん、私本当今日ノースリーブで行ったけど、うん、全然良かったね。マジ暑かったね。本当に全然前に進まんかったね。ね、途中ね、うん、ということで、はい、またね。またね、おやすみ。